皆さんこんにちは、こにゃんです。今回は昨日私の方で発表させていただいた1分で推し文房具プロジェクトのスタート動画をやらせていただきたいと思います。この動画から企画の流れや動画の作り方などを知っていただけると嬉しいです。僕の推し文房具はこちら S10T ですね。この S10T は非常に思い入れの深い文房具になります。僕が一番初めに買ったシャーペンはオレンジネロで、その次の次ぐらいに買ったものなんですけれども、多分このシャーペンが僕が文房具にはまるきっかけになったのではないかなと思います。初めての木軸のシャーペン集で、当時の僕にとってはまだ2000円も高い買い物だったんですよね。シャーペンに2000円もかけていいのかと思っていた時代なので、非常に悩みに悩んで買った1本ですね。最初の方はもうこれでずっと勉強していたので、かなり味も出ています。ということで、僕の推し文房具は S20 でした。他の方の推し文房具は動画のすぐ下にあるハッシュタグ1分で推し文房具プロジェクトの方から飛ぶことができます。ぜひ目を通してみてください。それではご視聴ありがとうございました。